クリープ一つが全てを可能にするんです。これはただの石じゃないんです。この石たちが最高の熱のストレージになるんです。シンプルに見えるけど、これはサイエンスなんです。高さを調整できるフレームまでチェーン一つで自由に高さを変えられるんです。レバー入りません。手首一つで十分なんです。一番クラシックな方法で火をつけます。火の上には肉とチーズ、そして時間の味が熟していきます。聞こえますか？このジューという音、完璧なタイミングで高さを調整するのがポイントです。完璧なミディアムレア、キャンプ行きたくなりますね。